はい、お疲れ様でした。私は斉藤先生お世話になって、YouTube2 年ほど始めまして、今はもう本当クリエイターとしてやってますんでね。ただやっぱり今回はすごく SEO 対策、専門家っていう面ですごく勉強になりました。やっぱ今後の Google の動き方といいますか、世界のネット市場の動きっていうのはすごくつかめたんでね、自分も頑張って取り入れていきたいと思います。本当にありがとう